中は切ります。これすいらっしゃい、装着途中でちょっと一回映像を切りますので、もうそろそろ装着つくんで準備お願いします。一回なんかさ、カクカクしてる、カメラが動いちゃう。がきついよ、きつい、ここ焼けてる、うん、もう買えないか、まあ、それ群馬県にいる人もね、まあ、何回も会ったことある人なんですけど、ケンタイらっしゃい、ユーピンしてねえよ、してねえよ。てかもうほんとお腹、ほんとカラカラよ、マジお腹痛い、やばい。てかセーブオンって潰れるんじゃなかったっけ、ここもローソンに変わっちゃうのかな。セーブオンがね、ローソンに買収されるらしいんでね、もうすでにさ、もうすでに右側が夜景なんだけど、マジでこんなとこに住んでんの。静岡遠いな、確かに。赤玉って何なの、赤玉って何、どこら辺から映像切ればいいかな。どうせみんな分かんないとは思うけどさ、これちなみにね、この交差点花芸市、花芸市東です、かの有名な花芸市。朝8時来たらうなぎ前も言ってたの、ね、道に行けないんだもんだって。ああ、そういうこと。あね、さっきね、あれなんかもうお腹が痛くて多分出ない、なんていうの、多分辛さで胃がやられてるだけ。やばい、超登ってる、超登ってる。これ多分チャリンコだったら立ちこぎで必死にやっても結構進まないぐらい登ってる。から伏せようか。ちょっとね、途中一瞬映像を切ります。あ、これもしかしてタケノコタワーのとこ、なんか俺この道通ったことない。あ、そうなの。あ、これタケノコタワーの時通んなかったっけ、この道。なんか記憶にあるな、ここ通ってないかな。ちなみに今日ね、今日9月25日ですけど、明日ね、1年前の9月26日、あ、知ってるよ、行っちゃうとあれだから、映してるから映像。ね、ちょうどね、1年前に総長と初めて会った時に、今のタケノコタワーのある公園で初めて会ったんですよ。もう1年だね、もう1年だよ。その時にもね、もう2人リスナーさんがいて4人で配信したんだけど、俺は何回ここに来たんだろう、本当に数えられないぐらい来てる気がする。
回来るんだよね俺。そういえばイルミネーションでもう一回来たいんで、もう一回来ると思いますけど、この時に行こうかな。今ね、いいところを見つけたんだよね、お腹痛いながら。ここら辺に新宿を、今度グルフラの後に行こうかな。今日無理だ、帰りちょっと車載やるけど、あんまりあれこっちあれあれか、ここ来たことあるわ。これあれか、正面の方か。あとね、電波がね、こっから一気に悪くなるんですよ。ど田舎、ど田舎、あ、言っちゃった。ど田舎なんで、あ、言っちゃった。こっからね、一気にね、ここまでは電波あるらしいんだけど、ちょっとここから電波が悪くなるかもしれません。申し訳ありません。まっすぐ行ってみたい。まっすぐ行こう。やっと思って追いかけてくる。右側が、右側が多分ね、その北イルミネーションの会場なんですけど、まあ、まだやってないんですけどね、今シーズンは。まだ電波平気、ここ。こっち側は平気なのかな。こっち側は平気っぽいな。いや、やめてください。で、これって入り口まで行けるの、この時間でも。閉められてる。閉められてるね。ここ右行くと、ここ右今もう駐車場入れなくなってるけど、ここにね、テーマパークじゃない、なんだっけ、イルミネーションがあるんですよ、冬に。ここ来ますわ。ここにいつか来ますわ、今年中に。ここからね、もう一度登るんですよね。声聞こえてますかね。超夜景、左がもう普通に夜景なんだけど、左側普通に夜景なんだけど、そろそろちょっと映像切りますね。映像切ります。止まってるわけじゃないのでね、ちょっと少々お待ちください。左側やばい。そう、赤信号に今ね、ずっと止まってる。このまま多分ずっと止まってる。ずっと止まってると思う。めっちゃ登ってるよ。めっちゃ登ってる。なんなんここ、ここから一気に登りがやばい。てか、ほんと電波がやばいかも。大丈夫かな、au。au 行けるかな。これね、今、景品を渡すところを配信したいだけなんですよ、証拠に。証拠にね、ちゃんと渡しましたよってことをね。でヤン君にも秋葉原で渡す、ちゃんと証拠をやったから。で、ヤン君の2回目はまたナバナの里でね、証拠をやりました。今回で第3回目のニアピン賞を獲得した総長様の、ね、え、ナバナ懐かしいね。どこだっけ、これか。すげえ山だな。本当電波がやばいかも。電波との戦い、電波との戦い。どこで受け渡す。そう、秋葉原でね、イチャイチャしてたって。ちょっと待ってね、今電波、電波あるかな。ここは電波あるな。
あわこついらっしゃい、ゆきやさんいらっしゃい。うわ、夜景が、あ、電波がこっから。総長も外出てますか。あれどこだっけ、いた。ちょっと待って、ここ電波平気。あー、ちょっとこっち近づくと電波が弱い。あ、ここ行けるかな。やだよ、出張先なんて。出張先は無理だよ、三重県でしょ。今映像平気ですか。電波がちょっと危ういな。電波が危ういな。現地着いたんだけど、ちょっと今車から外します。ソイとドラッグ、ドライブ、電波が意外とあるんじゃない。意外と全然準備できてないけど大丈夫かな。どうすればいいんだ、準備できてない。固まって何なの。ちょっと待って。胃腸薬、来た。車が来るとどうするの。出すものが、今映像切ってるけど、あ、ありがとうございます。おやつ、でも車の真後ろで光暗いけど、すいません。先になんかブレスレット預けてたんですよ。あ、それも明るいね。びっくりした、なんか触り心地が何かと思った。ジャリジャリしたよね。本当だ、やば。これを魔除けのブレスレット、壊れてたやつを直していただきました。それも取りくるっていうのもあったんだけど、ありがとうございます。電波あるかな今。何これ。何これ。見えないよ、暗くて。なんてフィッシュソーセージ、魔除け会員になった。フィッシュソーセージもらった、ね、俺はちょっとお土産をね、大変申し訳ないんですけど、はい、袋に入らなかったので、はい、ダンボールです。で袋に入らなかったんで、すいません、ダンボールで来ました。じゃ、ね、とりあえずね、とりあえずこれを、ね、文章を読みますね。こんなところで後ろから車来てるけどね。総長様、ご当選おめでとうございます。この度はクルーズバーの素体師になんとかなんちゃらなんちゃら、ありがとうございました。あなた様の予想ニアピン賞獲得しました。3連覇阻止おめでとうございます。予想距離365キロ。実際距離368キロ。ルートちょっと変えたらビンゴじゃねえくらいの素晴らしい予想でした。よってお土産を送らせていただきます。いい夢掴んだな。どうしよう。あ、じゃあ、シュチュッチュ、来る。はい、額に入れて飾ってきます。いや、額に入れなくていいです。とりあえずメインはこれですね。軽いな。ここじゃない方がいいかな。上から照らした方がいいのかな。持っているよ。ポテトチップスのこのサイズ分かりますか。この
車のナンバーと一緒です。車のナンバーと一緒です。これクソでけえ、クソでかいやつ。ではあれで撮りました、あのネッチでネッチで撮ったやつです。これをね、次のリスナーのニアピン賞にあげようと思って撮っときました。小池屋のフライドポテトです。プライドポテトって名前なんだ、これ今初めて知った。プライドポテトです。で、まあ、あとは埼玉に行ったので、これは埼玉土産です。これ福岡せんべい。初めてだ。福岡せんべいのなんか詰め合わせかな、なんかよくわかんないけど、福岡せんべい書いてない。あとこれね、まあ包丁辛いのが大好きすぎて初めて見たから、これ俺も食ってません。あとこれなんだかよくわからないですね、これなんなんだろう言わないで、俺もわかんない。スパイシーグリーンピース。グリーンピースなんだ。俺グリーンピース大嫌いです。食えません。じゃあ多分食えないと思う。ね、これさっき食ったやつね。ね、最後にこれね。食べるトランプ。食べるペーパーシリーズ。紙のようなビリバリ感。4つの味で新登場。バニラ、ココア、イチゴ、メロン味。やっぱちょっと俺も中身どういうのなのか知らないんで、後で開けたら画像撮ってください。今開けていいの？開ける？うん、開きます。開けれます。あ、でも簡単に開けた、うん、中身はじゃなくてちゃんと袋に入ってる。え？いちご味なのかな、これが。開けていいこれ。いいよ。一枚だけ食べたい。賞味期限の平均11月30日これなんだ。え、どういうか、あ、うわぁ、細っ。薄っペラペラですね、これ。包丁ここにいるよ、ここに。喧嘩。食べるトランプね、俺あげるんだけど、俺がいただきます。お、これイチゴ味だ。やべ、吹っ飛んだ。道端でトランプを食べる人。うん、ハートの3とかなんかすごいね、これ。もうね、俺のナンバーはね、もうみんなメモってあるらしいんで、いいですよ。あ、うまい、これ。すごい匂いがする。すごい匂いがする。あ、開けちゃったんで、早めに食べてください。あと、なんか、ショーンがね、尿がどうのこうのって言ってたんで、これね、もう一個。これ、ショーンにね。これ、ショーンに、これ、もう、マジでおしっこが痛くなるから、多分ね。溶けて出てくると思うんで、いろいろ多分これいい感じで辛さで、俺さっきだって痛かったもん、出てくるとき。おしっここれ痛くなるから、これ食ったら即効性なんで、これショーンにね、ショーンにもあげますんで。ちょっとすいませんね、これ袋がないんでね、このね、これダンボルごとでいいですか。今回ちょっと袋がなかったんで、このサイズにある。え、ナンバーもろ映しちゃったな。しまわないと。あ、そうだ、あとはそのうちタグにナンバーがやめて、大丈夫、今栗ご飯さんにね、ちょうどいい感じでいないから。これ醤油と味噌選んでもらいます。まずそれ食べれるかな。包丁はもろに映せないですよ。あ、ゲットライトさんいらっしゃる。どっちがいいですか。うんと、え、そうかな。
そういう先着4名様が3名しかいません。ここに何が入ってるかわからない車の。掃除しますよ。いつかね。ね、なんでだ。この前足怪我したとこどうなったの？あ、でも残ってる。え、でもこっちが痛かった昨日。僕は後も残ってないぐらいの後。でも治った方じゃない、これ相当深かったの。相当深かったんだと思うよ、この傷が。多分。出た生どうしよう。カーリーがいないときにこれタイムシフトを録音します。でもなんか俺のイヤホンマイクだからあんまり入ってないよ。怖かったな。でも電波が意外とあるな。でももっとね、後ろの方にね、AU の電波塔がある。あ、だからさっきあそこ一瞬強かったもん。諏訪神社っていう神社があるよ。何神社？諏訪神社っていう神社。どこに？向こう。諏訪神社ってなんか前どっかで行ったよね。半分開脚してる。そういうところはいいや。ところは怖いからいいや。すぐ回れる？神社よりは近いかな。三沢よりは近い。三沢そんな遠くなくない、うん、え、そこ忘れたでしょ。そう、ほんと車通るじゃん、全然。大丈夫かな。みんな生きてるんだね、ここら辺の人もちゃんと。それでここだと夜景は見えねえのか、うん、れあ、そっかそっか、これがこっち口ね。あ、でも電波あるよ。あ、微妙だな。なくはないけど、意外とでも意外といけるかも。え、じゃあちょっとその神社行くよ。それどこにあるの？そんなに複雑なの？これの地図では、今映像は、え？長押しできる。長押し？その場所長押してればそこに。ね、ちゃんとね、無事に渡せましたよ。これ証拠にね。証拠にね。とりあえずあと第2回のね、ヤン君が連覇したやつはまだ渡せてないので、来月に私行きますね。なんかちょっと今総長がおすすめのね、なんかスポットがあるらしいんで、そこにね行ってきます、帰り道に。ちょっと今日ね、ヤブツカ行きたいから、あそこ制覇してないの今思い出して、帰りそこ寄って帰る。調べてもらったんで少々お待ちください。これここからこの段ボール持って帰れる？そこだね。そんな重くない？うん、重
あべ、ごはんさんが来た、ごはんさんが。ごはんさんが来た。あぶねえ、ちょっともうこっち映せないわ、後ろは。後ろ映さないんですよ。いやナンバーはタグに入れないでくださいね。住所言ったら入りますかね。ああ、これでできるよ、自分で。ちょっと待って。外地震いる？でももうすぐ終わっちゃうから、ちょっと待ってね、映像切ります。で、今、総長おすすめのね、場所を調べてもらってるんだ。群馬県まで行った、これ。あと、あとか、んとか、んとか、えとかをして、何群とか何市とか。お腹痛いよ。でもなんかね、薬もらった。薬？あれ、どこやった？あった。何なんだろう、これ。食あたり、下痢、赤玉って読むのこれ、赤玉？え、つうかこれさ、薬何で飲むの？水とか。え、何粒？全部。え？6個もあるよこれ、だって。そうだよ、成人した方は6粒。これ6粒も飲むんだって。できた？したら地図移動。住所が見つからないそうなのでね、ちょっとね、自販機でも見ますか、この山奥にあるこの自販機。自販機でイチャイチャしてね。山奥にある自販機ですね。もうちなみにね、カエルさんがいますね、ここに。もうカエルさんコーヒーに張り付いてますよ。あったかいのかな、ここ。揺れんのかな、この自販機。大丈夫これで、ね、これ今枠がもし切れちゃったら、ちょっとちゃんとした場所を教わって、そこに移動して。あ、分かる。でもそれはとりあえず移動したら、そこの神社はふわっちでやります。でもう一箇所どっか寄って帰りますね、心霊スポット。でさらにあのオートレストランもちょっとね、採点できてない場所があるので、一箇所うどんそばが売り切れだった場所があって、だからそこに帰りに寄るんで配信します。多分できた？できた？どこに住所入れてんの？地図見た方が早くね。今どこ？結構あるな。ここの名前が分かれば、なんていうの？なんとなく分かった。公開堂かな。とりあえずね、配信こっち終わるから。じゃあ、総長、ありがとうございました。感想、20秒。何の感想？わざわざ遠いところまでありがとうございました。普通。分かんないよ。じゃあ、トリオツです。お疲れ様でした。